أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين 先週の金曜説教で私は今日ハズラト・アブバカルのヒラファ時代におけるイラン人に対する行動について説明されると言いました。これに関連して行われた戦争の一つはザートス・セラセルの戦いまたはガゼマの戦いと呼ばれる戦争です。この戦いはヒジラ歴12年聖なるモハラム月に行われました。この戦争はザートス・セラセルの戦い、ガゼマの戦いとハフィールの戦いという3つの名前で知られています。この戦争はザートゥセラセルの戦いと呼ばれる理由は次の通りです。アラビア語ではセルセラとは鎖を意味し、その複数形はセラセルであります。そしてこの戦争ではイラン軍が誰も戦争から逃げることができないようにお互いに鎖でつながれていました。一部の歴史家はザートゥセラセルの戦いについてのこの伝説を受け入れません。この戦いがカゼマという場所の近くでイスラム教徒とイラン人の間で行われたため、これはカゼマの戦いとしても名付けられています。カゼマはバスラからバーレーンに向かう途中の海岸沿いの集落です。ハフィールの地域の中で行われたため、この戦争はハフィールの戦いとも呼ばれています。イスラム教徒からのこの戦争の司令官はハズラト・カリド・ビン・ワリードであり、そしてイラン人の司令官の名前はホルムズでした。イスラム教徒の軍隊は1万8000人でした。以前の説教ですでに語られたように、ホルムズはイラン人に代わってこの地域の支配者であり、血統や名誉によってイランのほとんどの貴族よりも優れていました。イランの高貴な人々は普通の帽子ではなく、むしろ高価な帽子をかぶるのが習慣であり、その人の血統と名誉によれば、それに応じて高価な帽子をかぶっていました。最も高価な帽子は10万ディルハムの価値があると言われており、最高レベルの名誉と尊厳を達した人だけがそれを着用することができました。そしてホルムズの地位は、彼の帽子が10万ディルハムの価格があったという事実から推定することができます。イラン人によって彼の威厳が認識されていたが、イラクの国境に住むアラブ人の間では彼が憎まれていました。なぜならば、彼がこれらのアラビア人を国境の支配者よりも厳しく扱い、抑圧していたからです。アラブ人、すなわち非イスラム教徒であったアラブ人の憎しみは、彼らが誰かの邪悪さについて話すとき、ことわざとしてホルムズの名前に言及していました。したがって彼らは、そのような人がホルムズよりも邪悪であり、そのような人がホルムズよりも性格が悪いものであり、そのような人がホルムズよりも恩知らず者であると言っていました。そしてこの理由があったからこそ、ホルムズはアラブ人による絶え間ない襲撃や闘争に直面しなければなりませんでした。そして一方で、ホルムズはインドからの海賊と闘争することもありました。いずれにせよ、ヤママから出発する前に、ハズラト・カリド・ビン・ワリードはホルムズに手紙を送りました。彼はその手紙の中で次のように書きました。さて、
服従することによってあなたが安全になるか、あなた自身とあなたの人々の安全の保護を得て、ジズヤ税を支払うことを認めるべきであります。さもないと、あなたは自分自身以外の誰をも責めることはできないだろう。あなたが生きるのを愛するように、死を愛する人々を私はあなたに対して連れてきました。ハズラト・カレドの手紙がホルマズに届いたとき、彼はそれについてイラン皇帝のアルドシールに報告し、自分の軍隊を集め、そして迅速な部隊を連れて、すぐにハズラト・カレドと戦うためにカゼマに到着し、自分の騎兵隊を追い越してきました。しかし彼はその途中でハズラト・カリド・ビン・ワリードを見出さず、イスラム教徒の軍隊がハフィールに集まっているということを知らされました。彼は戻ってハフィールに向かって出発しました。ハフィールはバスラからメッカに向かう途中の最初の目的地です。そこに着くとすぐに彼は軍隊を列に並べました。ホルマズは自分の右側と左側に2人の兄弟を任命しました。彼らの1人の名前はコバーズであり、2人目の名前はアヌシェジャンでした。イラン人はお互いに鎖でつながっていました。この伝説ではこのように述べられています。そしてそこでこれに反対する意見を持った人たちは、あなたたち自身が敵のために自分自身を鎖でつなげたので、そのようにするべきではなく、これが協調なのだと言いました。そこで鎖でつながることに同意した人々は、あなたたちが逃げようとしているとあなたたちについての情報を私たちは受け取ったのだと答えました。ハズレット・カレドがホルバズの到着について知らされたとき、彼は軍隊を連れてカゼマの方に向かった。ホルマズがこれを知るようになったとき、彼はすぐにカズマに向かって出発し、そこでキャンプしました。ホルマズと彼の軍隊は列に並び、そして彼らは水場を占領していました。ハズラト・カリド・ビン・ワリードが来たとき、彼は水がない場所に降りなければならず、人々は彼にそれについて不平を言いました。彼の発表者は次のように発表しました。すべての人が降りて荷物を下ろし、そして水を求めて敵と戦うべきである。なぜならば、神に誓って言います。双方のグループのうちより強硬であり、軍隊の間でより尊敬されるグループだけが水場を支配することができるからです。したがって荷物が下ろされ、騎兵隊はその場にとどまり、歩兵は前進して敵を攻撃しました。両側の間で戦いが始まった時、神が小さな雲を送ったので、イスラム教徒の列の後ろで雨が降りました。そしてイスラム教徒はそれによって力を得ました。ホルマズはハズラト・カリドのために陰謀を企て、自分の防衛部隊に向かって自分がハズラト・カリドに戦いを挑むことによって彼をせわしくさせるので、あなたたちが彼を後ろから突然攻撃するべきだと言いました。その後、ホルマズは戦場に出て自分の馬から降りました。そして彼はハズラト・カリドに戦うように挑戦しました。ハズラト・カリドは彼に向かって歩いてこられ、そして二人の間に戦いが始まった。両側からの打撃があり、ハズラト・カリドはホルマズに抱きついて押しましたが、そこでホルマズの防衛軍はハズラト・カリドを不法に攻撃し、彼を取り囲んだ。このように一人ずつの間での戦いが起こっている場合、他の人は攻撃するはずではありませんが、とにかく彼らの軍隊が彼を攻撃しました。それにもかかわらず、ハズラト・カリドはホルマズを片付けました。ハズラト・カービン・アマルがイラン人によるこの裏切りを見るや否や、彼はホルマズの防衛部隊を攻撃し、彼らを取り囲み、殺害してしまいました。イラン人は完全に失敗し、逃げ出しました。コバーズとアヌシ・ジャンも逃げた人々に含まれていました。イスラム教徒は夜の暗闇の中でイラン人を追いかけ、現在バスラの町がある場所のユフラテス川の大橋まで彼らを殺し続けました。戦争の終わりにハズラト・カリドは戦利品を集めてもらいました。その中には一頭のラクダの積み荷に等しい鎖がありました。それらの重さは1000ラタル、すなわち375kg でした。ハズラト・アブバカルに送られた戦利品の中には10万ディルハムの価値があり、宝石が散りばめられたホルマズの帽子も含まれていました。
ハズラット・アブーバカルはハズラット・カリド・ビン・ワリードにその帽子を与えました。ハズラット・カリドは勝利のローホ及び戦利品の5分の1と1頭の像をメディナに送り、至るところでイスラム軍の勝利を発表しました。ゼルビン・コレブは5分の1と像を連れてメディナに到着しました。メディナの人々はその前に像を見たことがなかった。メディナの人々は別としてアブラハの像を除いてアラビアの他の住民も像を見たことがありませんでした。それを人々に見せるために街中で巡回されたとき、老婆たちはその像を見て非常に驚き、私たちが見ているのは神によって創造されたものに含まれるのかと言い始めました。彼女たちはそれを作り物とみなした。ハズラット・アブーバカルはこの像をゼルと一緒にハズラット・カリドに送り返した。この戦争でイスラム教徒が勝利した主な理由の一つは、イラクの農民に関してハズラット・アブーバカルによって策定された方針であり、ハズラット・カリドがそれを厳守したということでした。この方針の下で、彼は農業者とは全く戦わず、彼らが定住した場所に泊まることを彼らに許可し、ジズヤ税の少額のお金を除いて、彼らからいかなる種類の身代金や税金も徴収しませんでした。ザート・セラセルの戦いでは、戦争に参加した騎手は1000ディルハムのシェアが与えられ、そしてフットマンはその3分の1が与えられました。ガズマの戦いは広範囲にわたる結果をもたらしました。この戦いはイスラム教徒の目を覚まし、彼らは長い間からその力の名声を聞いていたイラン人が彼らの全力にもかかわらず、彼らの貧弱な軍隊と対立することができなかったのを目撃しました。彼らはこの戦争で想像することさえできないほどの戦利品の量を手に入れました。それからヒジラ歴12年に戦われたオブラの戦争についての言及があります。ハズラット・アブーバカルはペルシャ湾の国境のオブラという場所からイラクでの戦争を回収するようにハズラット・カリドに指示しました。イラクからインドとシンドにやってきた貿易キャラバンは最初はオブラに滞在していました。オブラの征服については2つの伝説があります。一つは、イスラム教徒が最初にハズラット・アブーバカルの時代にオブラを征服したが、後にそれが再びイラン人によって捕らえられ、そしてハズラット・ウマル・ビン・カッターブの時代にイスラム教徒はそれを完全に占領したというものです。別の伝説によれば、それはハズラット・ウマルの時代に征服されました。いずれにせよ、アラマ・タバリは彼の著書の中で、ハズラット・アブーバカルのヒラファット時代におけるこの戦いについて簡潔に叙述しましたが、その後、彼はハズラット・アブーバカルのヒラファット時代でのオブラの勝利の物語は、一般的な伝記作家と正確な伝説に反していると書いています。なぜならば、オブラの征服がヒジラ歴14年、ハズラット・ウマルの時代にハズラット・ウトバビン・ガザワンによって行われたからです。歴史の他の本の中で、オブラの戦いについてこのように言及されています。一部の歴史家は、それが最初にハズラット・アブーバカルの時代に起こったと説明し、そして一部の人は、それを否定し、この戦争がハズラット・アブーバカルの時代ではなく、むしろハズラット・ウマルの時代に起こったと言っていますが、歴史の本では、ハズラット・アブーバカルとハズラット・ウマルの両方の祝福された時代において、オブラの戦いとオブラの勝利について言及されています。それはハズラット・アブーバカルの時代に初めて征服されたようであるが、その後、イラン人の海賊支援により、オブラの人々は反乱を起こし、独立を獲得しました。その後、ハズラット・ウマルの祝福された時代に、それが再び征服されました。いずれにせよ、オブラの戦いの詳細は次の通りです。ザート・セラセルの戦いの終わりに、ハズラット・カリド・ビン・ワリードは失敗したイラン人を追跡するために、ハズラット・ムサンナを送り、そして同時に戦利品を集めたり、捕虜を捕らえたりするために、ハズラット・マーカルをオブラに送りました。したがって、マーカルはそこを去り、オブラに到着し、戦利品と囚人を集めました。その後、ハズラット・ウマルの祝福された時代におけるこの勝利の詳細は次の通りです。
ハズラット・ウマルはヒジラ歴14年またはヒジラ歴16年にハズラット・ウトバビン・ガズワンをバサラに送りました。ハズラット・ウトバは1ヶ月間そこに滞在しました。オブッラの人々は彼と戦うために出てきました。彼らはオブッラを保護するために任命されていた500人のヒアラブ人の兵士でした。ハズラット・ウトバはこれらの人々と戦い、彼らを打ち負かしました。したがってイラン人は町に入り、そしてハズラット・ウトバは自分の軍隊に戻ってきました。神がペルシャ人の心に恐怖を置いたので、彼らは町を出て、わずかな品物を持って船に乗り、川を渡っていきました。そしてこのようにして町全体が空になり、そしてイスラム教徒が町に入りました。そこでイスラム教徒は武器など様々なものが見つかり、囚人も見つかりました。これらすべての品物から5分の1を取り出した後、残りの戦利品が軍隊に分配されました。イスラム教徒の数は300人でした。次にマザールの戦いがあります。この戦争はヒジラ歴12年サファル月に戦われました。マザールはメサンの集落であり、マザールとバスラの間に4日間の旅の距離があります。このイベントの日に全ての人々は次の言葉を口にしていました。つまり、サファルの月が来て、その中で川が合流する場所で、すべての残酷で反逆的な人が殺されるだろうと。ホルマズはザートゥ・セラセルの戦いで、ハズラット・カリッド・ビン・ワリードの対戦相手であり、彼が助けを求めて自分の王に手紙を書いたので、王は彼を支援するためにカーリンの指揮下で軍隊を送りました。しかし、その軍隊がまだマザールに着いたばかりで、彼らはザートゥ・セラセルの戦いでのホルマズの敗北と彼の殺害について知りました。そして同時にホルマズの軍隊の敗北した部隊もマザールでカリンに加わりました。それらの部隊の一部の兵士は他の部隊の兵士たちにこう言いました。今日あなたたちが分散したならば、あなたたちは再び集まることが一切できないだろう。ですから、すぐに戻るように一緒に集まるべきだと。したがって逃げていた部隊も、そしてイランから来ていた新しい援軍や新しい部隊の両方も彼らに加わりました。そして彼らの両方は戦争を起こすべきことをお互いに奨励し、これは大よりの支援を含んだ新しい軍隊がここについています。つまり、逃亡した人々は言いました。そしてまた彼らの司令官であるカーリンが私たちと一緒にいると言いました。おそらく神が私たちに支配を与え、私たちの敵から私たちを救い、そして私たちは自分の損失をある程度埋め合わせることができるかもしれないと。それから彼らはそのように行動し、そして彼らはマザールに野営しました。カーリンはザートゥ・セラセルの戦いで脱出した者のコバーズとアヌシェジャンを先駆者として任命しました。一方、ハズラット・ムサンナとハズラット・モアンナは敵によるこの準備の情報をハズラット・カリッド・ビン・ワリードに送りました。ハズラット・カリッドはカリンについて知らされるとすぐにザートゥ・セラセルの戦いで手に入った戦利品を神がその戦利品を与えた同じ軍隊に配布し、そして5分の1からもまた彼は好きなようにさらに与えました。そして残りの戦利品及びザートゥ・セラセルの戦いでの勝利の朗報をハズラット・アブバカルのもとに送りました。そしてまた彼はザートゥ・セラセルの戦いで敵の敗北した軍隊とカーレンの指揮下で出てきた新しい軍隊が一箇所に集まっているという問題についても連絡しました。したがってハズラット・カリッドは出発してバザールという場所でカーリンの軍隊と対峙し、自分の軍隊を列に並べました。双方からの戦いがありました。両方の敵によって大きな怒りと激動の状態に満ちた合戦が起こりました。カーリンは戦うために戦場に出てきました。反対側からハズラット・カリッドとハズラット・マカルビン・アッシャーが彼と戦うために前進し、二人もカリンに向かって突進したが、ハズラット・マカルの方がハズラット・カリッドよりも前にカリンを捕らえ、そして彼を殺しました。ハズラット・アシムはアヌシェジャンを殺し、ハズラット・アディはコバーズを殺しました。
これらの3人の指導者が殺された後、イラン人は勇気を失い、戦場から逃げ去りました。この戦いで多くのペルシャ人が殺され、撃退された人々は彼らのボートで逃げました。ハズラット・カリドはマザールに滞在し、すべての殺された人の所持品を、たとえそれがどんな価値のあるものとしても、その人を殺したムジャヒドにそれを与えました。そして戦利品も彼らの間に分配し、5分の1の中からも際立った功績を行った人々にシェアを与え、残りの5分の1の部分をハズラット・サイード・ビン・ノマンの指導の下でメディナに送りました。別の伝説によれば、この戦争で3万人のイラン人が殺されました。そして運河で溺死した人々の数は別です。そしてこの川の妨害がなければ誰も生き残されなかったはずだと言われています。それでも命を救って逃げた人々は非常に困った状態であり、自分が所有していたものをすべて置き去りにして逃げました。戦後、戦闘に参加した人々とイラン軍を支援した人々は家族と共に投獄されました。これらの囚人にはアブルハサン・バスリも含まれていました。アブルハサン・バスリについては、彼がイスラム教徒になったバサラの有名な説教者かつスーフィーであるイマム・ハサン・バスリの父親であったと言われています。アブル・ハサン・バスリが投獄された後、メディナに連れてこられ、そこで彼の主である女性が彼を解放したと言われています。この勝利の後、一般の庶民が非常に寛大に扱われました。農業者とそのようなすべての人々はいかなる危害も加えられず、ジズヤ税を支払うように同意され、彼らがそれぞれの土地と場所に泊まるようにされました。これらの最初の事柄から自由になった後、ハズラット・カリドは征服された地域の法と秩序に注意を向けました。ジズヤ税を集めるために適切な役人が任命されました。征服された地域を保護するために、彼は最大の橋であるハフィールとジャスレ・アザムにすでに軍隊を配置しておいたが、それらの手配を改めて良くしました。そして軍隊のすべての部族が様々な将校の監視下に置かれ、敵の密かと公然な活動に注意し、そして機会があった場合、彼らと戦うように命じられました。カリドの戦争スキルの最大の証拠は、彼がイランの地域に前進し始めて以来、イラン皇帝の強力な軍隊が敗北し始め、彼らの精神と野心や勇気のすべてが失ってしまったということです。マザールの戦いはヒーラから少し離れたところで行われました。ヒーラは湾岸とマダインのほぼ真ん中に位置しています。この戦いの後、すべての問題から自由になったとき、ハズラット・カリド・ビン・ワリードは敵がどのように動いているのか、イスラム教に対して再び団結しているかどうかを見るために、敵の動きのニュースを探求し始めました。もう一つはワラジャの戦いと呼ばれる戦争です。ワラジャの戦いはヒジラ歴12年サファルスキに行われました。ワラジャはカスカルの近くの乾燥地帯です。マザールの戦いでイラン人が恥ずべき敗北を喫し、その中で彼らの偉大な指導者も殺されたので、イラン皇帝は別の戦略を決定し、より多くの準備をしてイスラム教徒と戦うことを計画しました。したがってイラン政府はイラクに住むクリスチャンの大部族であるバカル・ビン・ワエルの高貴な人々をイラン宮廷に招待し、イスラム教徒と戦うように同意させて軍隊を組織しました。そしてこの軍隊の指導者として有名な騎手のアンダル・ザカルを任命しました。したがってこの軍隊はワラジャに向かって出発しました。イラクでクリスチャンの非常に大きな部族のバカル・ビン・ワエルが定住していました。アルデシール皇帝は彼らを召喚し、イスラム教徒と戦うために彼らの軍隊を組織し、戦争のために彼らをワラジャに送りました。ヒーラとカスカルの郊外の人々と農民もこの軍隊に加わりました。ヒーラはクーファの南西3マイルの都市で、カスカルは
クーファとバサラの間の町でした。しかし、イスラム教徒に対する勝利の誇りを完全にキリスト教徒のアラブ人が持つべきではないという考えで、彼は自分の偉大な将軍の一人であるバハマン・ジャズベも彼らについて強大な軍隊と共に送りました。このペルシャ人の主張は自分の軍隊が大きくなりすぎたことに気づいたとき、彼はハズラト・カリド・ビン・ワリドを攻撃することに決めました。カリド・ビン・ワリドがワラジャにペルシャ軍の集結についてのニュースを受け取ったとき、彼は当時バサラの近くにいました。彼は彼らのグループが分散し、このようにしてペルシャ軍が突然の攻撃によって動揺するように3つの方向からペルシャ軍を攻撃することが適切であると考えました。したがって彼はスウェード・ビン・ムカリンを代理人として任命し、そして彼にハフィールに泊まるように命じ、自分でチグリス川の下に残された人々につきました。彼は彼らに常に敵を警戒し、怠慢や欺瞞に陥らないように命じました。そして彼は自分の軍隊を連れてワラジャに向かって前進し、敵の軍隊とその支援者であるグループに直面し、そして最も激しい戦いが起こりました。ハズラト・カリド・ビン・ワリドは軍の両側でムジャヘディンによって待ち伏せをしていました。最終的に両方の待ち伏せ軍が両側から敵を攻撃しました。イラン人の軍隊は失敗して逃げました。しかし、ハズラト・カリド・ビン・ワリドは彼らを正面から取り囲み、そして両方の待ち伏せ軍隊が背後から敵を攻撃したので、彼らは大混乱に陥り、誰も自分の仲間の殺害さえ気にかけなかった。敵軍の指揮官は敗北し、ついに殺害されました。ハズラト・カリド・ビン・ワリドは農民を彼自身の独特なやり方を持って扱いました。つまり彼は農民の誰も殺しませんでした。戦争をしている人々の子供と彼らを支援した人々だけが逮捕され、国の庶民にジズヤ税の支払いと人民になるように招待し、そして彼らはそれを受け入れました。次に、ウレスの戦いに言及されます。ウレスの戦争はヒジラ歴12年サファルス期に行われました。ウレスもまたイラクのアンバーの集落の一つでした。ハズラト・カリドの手によってワラジャの日にバカル・ビン・ワイル族とイラン人が受けたもう一つの敗北のため、彼らの仲間のクリスチャンは激怒していました。彼らはイラン人に手紙を書き、イラン人は彼らに手紙を書き、全員がウレスという場所に集まりました。アブドゥル・アスワド・イジリが彼らのリーダーに任命されました。同様に、イラン皇帝はバハマン・ジャズベに手紙を書き、軍隊を連れてウレスに到着し、そこに集まっているペルシャとアラビアのクリスチャンたちに加わるべきだと言いました。しかし、バハマン・ジャズベは自分で軍隊と一緒に行かなかったが、自分自身に代わってジャバンというもう一人の有名で勇敢な人を送り、そして人々の心に戦争の精神を呼び起こすように彼に命じました。しかし彼自身が到着するまで敵との戦いを始めないように言いました。ただし相手自身が始めることを除いて、ジャバンはウレスに向かって出発しました。バーマン・ジャズウェは自分でイラン皇帝のアルダシールに相談に行きましたが、彼がここに来ると王が病気になっているのを見ました。したがってバハマン・ジャズベは彼の面倒を見ることにせわしくなり、ジャバンにいかなる指示も送りませんでした。ジャバンは一人で軍隊と共に戦場に向かって出発し、サファルス期にウレスに到着しました。さまざまな部族やヒーラ郊外のアラブ人であるキリスト教徒がジャバンのもとに集まりました。ハズラト・カリドがこれらのクリスチャングループの集結について知らされたとき、彼は彼らと戦うために出かけたが、彼はジャバンも近くに来ていることを知りませんでした。ハズラト・カリドはこれらのアラブ人やキリスト教徒と戦うことだけを目的としてやってきましたが、彼はウレスでジャバンに直面しました。
ジャバンがウレスに到着したとき、ヒアラブ人はジャバンに向かって私たちが最初に彼らを処理するべきか、または人々に食事を提供するべきかについて彼の意見を尋ねました。つまり、戦争を始めるか、あるいは最初に食事して食べた後に彼らと戦うべきかと、ジャバンは敵があなたたちを傷つけない限り、あなたたちも黙っているべきですが、彼らが突然あなたたちを攻撃し、あなたたちに食事をする機会を与えないと思うと言いました。これらの人々はジャバンの言うことに従わず、食事用のシーツを敷き広げ、食べ物が出され、みんなを呼びかけて食事にせわしくなりました。ハズラト・カリドは敵の正面に到着して止まり、荷物を下ろすように命じました。この仕事を終えた後、敵に注意を向けました。ハズラト・カリドは自分の後部を保護するために防衛部隊を任命し、敵のラインに向かって前進しながら挑戦的にこう叫びました。アブジャルはどこですか？アブドル・アスワドはどこですか？マリク・ビン・エスはどこですか？と、マリクを除いて他のすべての人は臆病のため沈黙しました。マリクは彼と戦うために出てきました。ハズラト・カリドは彼に向かって、それらのすべての人々の中で私に直面する勇気をあなたに与えたのは何ですか？あなたはどうして私と戦う力を持てるのですか？と言いました。そしてこれを言って彼は彼を攻撃して殺し、そして非アラブの人々が何かを食べられる前に彼らを食事から遠ざけました。ジャバンは自分の人々に向かってこう言いました。私はすでにあなたたちに食べ始めないように言ったのではありませんか？神に誓って言います。私は今日この戦いから感じている恐怖をこの前はいかなる司令官からも感じたのを経験したことは一切ありませんと。それらの人々が食事をすることができなかったとき、彼らは自らの勇気を示そうとして、私たちがイスラム教徒を処理するまで、私たちは今のところ食べるのをやめ、そしてその後、私たちが食事をするだろうと言いました。ジャバンはこう言いました。神に誓って言います。私はあなたたちがその食事を敵のために残しておいたのだと思っています。あなたたちが勝利を得た後、それを食べられるとは思わないでください。むしろ、私はあなたたちの敵がその食事を食べると思っています。つまり、イスラム教徒たちだけが食べるでしょう。しかし、あなたが理解しないのだと、それから彼は人々に向かってこう言いました。今でも言われることに従い、食べ物に毒を加えてください。あなたが勝利した場合、この損失、つまり食べ物が無駄になる損失は非常に少ないものであるが、敵が勝利した場合、あなたたちがなされたことで、つまり毒を混ざった食事を食べることによって敵は苦しむだろうと。しかし、それらの人々が自分の勝利を確信していたので、彼らはいいえ、毒を混ぜる必要はなく、私たちが簡単に戦争に勝ち、それから食事をするだろうと答えました。ハズラト・カリドは以前の戦いでなされたと同じように自分の軍隊を列に並べました。激しい戦いが始まった。イラン人がバハマン・ジャズベの到着を期待していたので、彼らは堅固になって非常に激しく戦いました。なぜならば、ジャバンは彼が大きな軍隊を率いて出かけ、もうすぐ到着するだろうという希望を彼らに与えていたからです。しかし、実際はバハマンがイラン皇帝の病気のために王に状況を話す機会もなく、自分で軍隊を連れて行くこともできませんでした。むしろ彼はジャバンとのいかなる連絡もできませんでした。とにかくこの戦争ではイスラム教徒も熱意と激動を持て彼らに立ち向かい激しい戦いが起こりました。イラン軍の熱意と情熱及びイスラム教徒の弱体化した状態に言及しながら、ある伝記作家は次のように述べています。イラン軍の中から最初にキリスト教徒が攻撃をしたが、
彼らの指導者であるマリク・ビン・ケースが殺されました。彼が殺されるとすぐに彼らは勇気を失い、くじけてしまいました。これを見てジャパンはイラン軍を前線に配置しました。イラン人はもうすぐバフマンが新たな援軍を連れて到着することを期待して非常に勇敢に戦いました。イスラム教徒は繰り返し攻撃しましたが、毎回イラン人は勇気と堅実さを持って攻撃を撃退しました。最終的にハズラツ・カリド・ビン・ワリードは物質的な手段と資源が十分ではないことを見て謙虚に手を挙げて祈り、アッラーよ、あなたが私に敵に対して支配を与えてくれるならば、私は敵の一人も生き残さず、この川が彼らの血で赤くなるだろうと祈願しました。いくつかの本では、ハズレット・カレドがこの戦争で勝利を得た場合、敵の戦士の一人も生き残さないことを誓約し、または誓いを立てたと述べられています。いずれにせよ、その後、ハズレット・カレドは戦術に従って、軍隊にイラン軍の後部を右側と左側から攻撃するように命じました。この攻撃によりイラン軍は散らばり、逃げるか降伏することしか安全ではなかった。ハズラト・カリドは敵を捕らえて捕虜にし、戦った者以外は誰も殺さないように命じました。つまり、戦う者だけを殺すべきだと。これについてのリサーチセルのノートがあり、私も見たので、これが正しいであるようです。このことについて説明しながら、歴史書のタブリを含むほとんどの伝記作家と歴史家は、ハズラト・カリドが自分の祈りでなされた約束に従って一日と一晩の間にこれらの囚人を殺して運河の水が彼らの血によって赤くなるように彼らを運河に投げ込んだと述べています。つまり彼は戦争を挑む人々と戦っただけでなく、むしろ捕虜をも殺しました。そしてそのため、この運河は今でもナハルダム、すなわち血の川として知られています。しかし、囚人が殺されて血が運河に流されたことは真実ではないようです。伝記作家たちが端的したり誇張したりしたことがあります。またはイスラムの戦争において故意に残虐行為や抑圧の不実な話をイスラム戦争に加えようと考える責任を負う人がどこでも機会を捉えて自らそのような出来事を追加したかもしれません。歴史家の中には敵や嫉妬を持っており、イスラム教徒に対して何かを書いていた敵もいましたので、彼らは囚人が殺されて運河に流されたと書いた可能性もあります。しかしいずれにせよ、イスラム教徒がどのように虐待と抑圧を行い、そして非武装の捕虜を殺したかということを教義と欺瞞によって人々に示すためにそのようなことが追加されたということは外見的にあるようです。しかし、まず第一に囚人を殺害することは当時の規則と規制によって、そして発行されていた戦争の原則の観点からは意義のある問題ではなかったのに、イスラム戦争では特に聖預言者の時代とヘラフテ・ラシュダにおける戦争ではこれらの囚人がこのように殺されたということは実際には起こりませんでした。これらの戦争の殺害者の数は何千人か何百万人にも達しますが、それらのすべては戦争中で殺された人々でした。ハズラト・カリド・ビン・ワリードのような将軍の戦争を研究すると、彼は可能な限り戦場の中でさえ降伏したり服従を受け入れたりした人々の命を救い、そして殺された人は誰であれ、歴史家の作り話があるにもかかわらず、研究した結果、それらの殺人の確実な理由と原因があることが分かりました。
いずれにせよ、この事件を見ると、これもまたより作り話のようであることがわかります。なぜならば、これらの場所のすべての詳細を説明し、そして説明するときは、すべての小さなことに言及している歴史家や伝記作家の一部がこの事件について全く触れなかったからです。そしてこのことはこれが作り話であることの証拠であります。非常に独立した意見で歴史を語る作家の一人でさえ、それが同意できないほど疑わしい程度にそのようなものを語ることがあります。彼もこの事件に言及した後、次のように述べています。伝説者がこの伝説を語ることにおいて、極端に誇張しています。つまり、ハリドが確かにイスラムの敵を殺害するように非常に激しく扱い、そしてカーカーと彼の仲間がそれを見て耐えられなかったということを、同様に別の著者はこの事件について説明しました。彼によれば、イラン人が自己的に殺されて運河に投げ込まれなかったということが示されています。したがって彼は次のように述べています。ハズレット・ハリドは敏速にキリスト教徒を攻撃し始め、あたかも彼らが肉や血で作られた人間ではなく、むしろ粘土でできているかのようにイラン人を切り落とし、彼らの列をひっくり返し始めました。イラン人が広範囲に長く広がっていたので、彼らは新月の形をした半円を形成し、イスラム教徒を取り囲みました。今、イスラム教徒が四方からイラン人とキリスト教徒のアラブ人によって包囲されており、大きな熱意を持って戦っていた状態でした。しかし、イスラム教徒が戦っていた熱意は、キリスト教徒の間ではありませんでした。すべてのイスラム教徒は地に飢えたライオンのようになり、強力な攻撃を行い、クリスチャンの人々を草のように切り落としていました。イラン人もイスラム教徒を殉教させたり、負傷させたりしていたが、イスラム教徒が倒れることはめったになく、負傷した人々はさらに熱狂的に戦うようになっていました。イラン人は頻繁に死んでいたので、彼らの遺体で戦場がいっぱいになっていました。そして、負傷したイラン人は戦場を離れ去っていました。イスラム教徒が非常に多く殺戮を行ったので、彼らの衣服が血で汚れていました。ハリド・ビン・ワリードの衣服も同様でした。地面はイラン人の血で覆われ、余分な血は水のように流れ始めました。結局、イラン人は失敗し、彼らはパニックになって逃げ出し、イスラム教徒が彼らを追いかけ、遠くまで彼らを殺したり、捕虜にしたりし続けました。イラン人がパニックになって逃げたので、彼らの数千人の兵士が川に落ちて溺死しました。イラン人が遠くまで去っていったとき、イスラム教徒が戻ってきました。この戦争で7万人のイラン人が殺され、138人のイスラム教徒が殉教しました。とにかく歴史家はイスラム教徒がこれほど多くのイラン人をどのように殺したかを驚嘆しています。歴史家の一人がこれを書いたのです。この参照から運河の水が赤くなったという事件が真実だと認められたとしても、血で運河を赤くしたのは負傷した兵士たちの溺死によるものである可能性もあるということがわかります。したがってそのような事件には誇張の今後もある程度含まれてしまったので、イスラム戦争やハズレット・ハリド・ビン・ワリードの人格を非難する人々は機会を捉え、またはイスラム教徒が戦争における残虐行為で責められていると言えます。いずれにせよ、アッラーは最もよく知っておられますが、見たところでは、これは非難に過ぎないようです。とにかく敵が敗北し、彼らの軍隊が散らばり、イスラム教徒が彼らの追跡を終えて戻ってきたとき、ハズレット・ハリドは食べ物のところに来て立ち、こう言いました。私はこれをあなたたちに与えます。なぜならば、
戦争の時、聖預言者が戦場から逃げ去った敵によって準備された食物を見つけた場合、彼がそれを自分の軍隊に分配していたからです。したがって、イスラム教徒は夕食としてそれを食べ始めました。すでに語られたように、ウレースの戦いで敵の7万人が殺されました。ゲシアの征服について次のように述べられています。ゲシアはアッラのおかげでヒジラ歴12年サファル月に戦いなしで征服されました。ゲシアはイラクの場所の名前です。ハズラト・カリド・ビン・ワリードがウレースの征服を終えた後、彼は準備をしてゲシアに来ました。しかし、彼の到着の前に、そこの住民はすぐに集落を離れ去り、サワードに逃げて分散しました。ハズラト・ウマルのヒラファト時代にイスラム教徒によって征服されたイラクの集落が、そこの畑の緑豊かさのため、サワードと名付けられていました。ハズラト・カリドはゲシアとその周辺にあるすべてのものを組織化するように命令しました。ゲシアはヒラに匹敵する町でした。ウレースはそこの軍事基地でした。イスラム教徒はゲシアから非常に多くの戦利品を手に入れ、ザト・セラセルの戦いからさえ、これまでのいかなる戦いでもそれほど獲得されたことはありませんでした。この戦争での騎手のシェアは1500ディルハムであり、このシェアが際立った業績を遂行した人々に与えられた戦利品に追加されました。ハズラト・カリドはウレースとゲシアの勝利のニュースをバヌ・イジェル族の勇敢なガイドとして知られているジャンダルという人によって送りました。彼はハズラト・アブバカルのもとに来て、ウレースの勝利の朗報、戦利品の量、捕虜の数、5分の1によって得られたものと、優れた業績を上げた人々についてのすべての詳細、そして特にハズラト・カリドの英雄的な行為について、非常にうまく説明しました。ハズラト・アブバカルは彼の勇気、堅実な意見と勝利のニュースを伝える方法がとても気に入り、彼は彼にあなたの名前は何ですかと尋ねました。彼は私の名前はジャンダルであると申し上げました。彼はウェルダンジャンダルよと言いました。それから彼は彼に戦利品の中から一人の女奴隷を与えるように命じました。彼女から彼は子供が生まれました。同時に、ハズラト・アブバカルはこの機会に、これから女性たちがカリド・ビン・ワリードのような人を産むことができないだろうと言いました。残りはインシャアラ次に。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر